こんにちは、のりたまです。今回は Kindle Paperwhite に使うハンドストラップを購入してみました。 TFY っていうところが出してるハンドストラップになります。こんな感じにビヨーンってゴムが伸びる感じになってて、レザーになってるところがペコって浮いて指を入れたりとかもできるみたいです。見た目が思ったよりも小さいので間違ったものを買ってないかちょっと確認してます。入っていたビニールケース確認したら Kindle Fire 6インチって書いてあるんですけど、ペーパーホワイトは 6.8 インチで少し大きいけど多分大丈夫だと思って装着してみようと思います。一応 Amazon も確認してみました。商品は1650円プライムで購入しました。ペーパーホワイトと比較したらこれくらいの大きさになります。ちっちゃいって感じるんですけど、ゴムがあって伸びると仮定するとこれでも大丈夫かなって思います。では装着していきます。引っ掛けるところがあるのでこれで引っ掛けていきたいと思います。私右利きなんで一応右側の方につけてみようと思います。ビヨンって結構伸ばしましたけど一応はまりましたね。ちょっと今の位置だと電源ボタンに引っかかる感じがあるのでちょっと場所をずらしてみたら、ちょっと端すぎて持ちにくい感じがあるかな。電源のボタンを挟み込む感じでちょっと装着してみようと思います。少し中央の方によるのでバランス的にはこっちの方が良さそうと思います。レザーのところにちょっと指を入れて持ってみたんですけど、それよりも全体的にゴムの中に入れた方が持つのに安定する感じがします。ベルトの位置は決まったんですけどなかなか持つのが安定しなくてちょっと模索してます。指を入れるところを下の方に持ってきて指とベルトの下と両方でやってすごく安定するっていうことに気づきました。実際にちょっとページ送りをしてみたいと思います。親指が届く範囲でページ送りができるので動作的には問題なくて、ちょっとベルトがあるおかげで、楽に Kindle 持つことができてこれはすごく快適ですね。少し寝た感じの使用感試してます。ちょっとソファーで横になって使用してみました。意外と携帯よりも重くなくって軽いので上に持ち上げてもそんなに負担を感じないです。バンドがあることで格段に持ちやすくなったなって感じます。